皆さんこんにちは。抜群のスタイルで人気グラビアアイドルとなった安藤サクラさん、今注目を集めている女性タレントの一人ですね。今回はそんな安藤サクラさんをご紹介します。安藤サクラさんのプロフィール。名前安藤サクラ、生年月日2001年3月23日、出身地神奈川県、血液型 O 型、身長159センチ、3サイズ82、61、83センチ、所属事務所日音。安藤サクラさんの学生時代、神奈川県出身の安藤さんですが、出身小学校、中学ともに公表しておらず、ネット上でも正確な情報はありませんでした。高校についても非公表でわからないものの、2019年3月に高校を卒業しており、本日高校を卒業しました。大人への一歩。辛いことも悲しいことも最高な友人たちに助けられた3年間でした。ありがとう大好きなお友達、そして高校生活を支えてくださった運営さん、家族、本当にありがとうございます。これからも安藤サクラをよろしくお願いします、とツイートしています。ちなみにツイート画像の卒業証書の部分はモザイクがしてあり、どこの高校かはわからないようになっています。その後安藤さんは大学へ進学しているようですが、どこの大学に通っているかは分かっておらず、文系の大学なのではという情報にとどまっています。ただ安藤さんは過去のインタビューで大学生活について語っており、大学になってから遅い時には昼の12時頃に起きることや、自由時間が増えたためディズニーランドの年パスを購入し、お友達と授業のない日にはよく遊びに行っているそうです。特にショーを見るのが大好きで、週2回はほとんどで、多い時には週4回も行っていることなどを明かしています。またショールームの動画配信では、レポートとか慣れないことが多くて大変と冗談交じりに言っていたこともあるそうです。安藤サクラさんの経歴。安藤さんは2013年の12歳の時、アイドルグループツリビットのメンバーとして配信限定シングルスタートダッシュでデビューし、グループでは MC& ボーカル隊長を務めています。そんなツリビットは芸能界でも山田孝之さんをはじめ、市川紗椰さんなどファンが多いことでも有名で、ワンマンライブや定期公演を行うなど大活躍していましたが、2019年3月に惜しまれつつ解散しています。2016年5月には週刊ヤングジャンプの先取るエースサバイバルという企画で水着グラビアを披露。さらに7月にも週刊プレイボーイで水着グラビアを披露し、抜群のスタイルと透明感のある白い肌で瞬く間に話題となります。そして2018年10月には初の電子書籍写真集サクチンを発売し、12月には週刊ヤングジャンプで初の表紙と関東グラビアを飾ります。2019年1月には週刊ヤングジャンプ創刊40周年を記念した SS11 に選抜され、2020年は6月にイメージビデオの桜咲く、12月に桜色をリリース。この桜咲くは徳間書店朝日芸能にて2020年グラビアアイドル DVD 年間売上ランキング1位と発表されており、人気グラビアアイドルとしての地位を確立します。2022年2月にはファースト写真集の桜ハラリも発売しています。女優としても活躍しており、これまでに日曜劇場やこの恋温めますかなどに出演しています。2021年にはテレビドラマガールガンレディで連続ドラマ初レギュラー出演を果たしています。そんな安藤サクラさんは自身の YouTube チャンネル安藤サクラを開設し、 YouTuber としても活躍しています。主にゲーム配信や雑談配信を行っています。
安藤サクラさんの趣味や特技。実は多趣味な安藤さん、2017年2月のブログに書かれていた趣味は週刊少年ジャンプ、アイドル、歴史、WWE、サッカー、小説だそうです。高校時代は世界史を勉強していたようで、歴史好きのようです。 WWE とは世界最大のアメリカのプロレス団体で、好きになったきっかけはお兄さんの影響らしく、プロレスを見ることも好きだそうです。2020年3月には WWE の PPV スーパーショーダウンの日本語実況版に特別ゲストとして出演しており、一番好きなレスラーはランディ・オートン選手。他にもジョン・シナ選手やザ・ロック選手も好きとのことです。サッカーでは横浜 F ・マリノスを応援しており、好きな選手はエウベル選手だそうです。少年ジャンプを愛読しており、少年漫画が大好きで、一番好きなアニメに鋼の錬金術師を挙げています。特技は書道で、自転車には乗れないそうです。いかがでしたか？人気グラビアアイドルとして活躍している安藤サクラさん、ドラマや映画にも出演されており、今後の活躍が期待されるタレントの一人です。これからが楽しみですね。